黒田さんこういうの好きそうだね。いいよね、そうそう。終わりなんか。ねえ、うん、今あのメスティみたいな格好しとってさ、うん、USB でつないでここバッテリー入っとって、あ、それ上押しゃいんやっけ、あ、お前お前お前腕のもんですわ。で、いらんはんのめんどくさいポンプとかいらないんですよ。これ USB でここ充電しとけば、大手ホース給水に差しとけんわ。そうそうそうなんです、そうなんです。だからこれ誰でも作れるっていうか、ほんまやね。だってみんな言われるのがキャンピングカーの本当のやつじゃ、これちっちゃいシンクだとすごい跳ねるんですよ。はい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 、だからこれだったら、あ、水圧ちょうどいいがだ、うん、これで、まあ、料理選手とはこれぐらいで、で、ね、僕コーヒーぐらい飲んでこれで、あ、こうやってで、これ豆グリグリやって、うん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 、それぐらいのために作ったんで、これでちょうどいい。そうなんだ、僕一緒や。一緒一緒、こっちがスイッチと、あー、完成しようね。最近それつけたんだけど、1週間前に出来上がったやつ。照明と、間接照明と釣り竿。いいね。ちょっと釣り具グラマーみたいな。で、これが冷蔵庫入っとんか。椅子兼冷蔵庫みたいな。はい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 。そしたら、あのうるさいボーっていう音も、あ、そうやね、防げるのと、でこういうとこから熱風出して、ちゃんと排気して熱出して、あとここ電源どっから取っとんか、これこいつは、まあ、そこか、まあ、これ2つあるんで、あ、一応走行充電システムなんだけど、バッテリーハブバッテリー1個しかないんで、 あんまりね意味ないっていうか、そんな大きいのも使えないんですね。これどこに音が入れるサブバッテリー、そこ行け、あ、こうなんです、あっち行け、あ、はい、これ1個しかないんですよ。ほんまやほんまや、うん、でインバーターとかつけてないんで、120ワットほどぐらいのものしか使わないようにしてあるんですよ。だからどうしても時はあっちにもうあるんですけど、よく穴が、なるほどなるほど、ツインにしたりとか、電気系統弱いんで、電気系統は上がらない、俺も嫌がいで電気ずっと繋がらんが。最近これつけたんですよ。これつけるのね、大変だったですよ。あ、電圧のやつ、ね、これがなかって、電気引っ張ってきて、これ切ってもこれだけはつくようになって、はい、これでやるんですけど、12.7 しかない。あ、いや十分だね、12.7、もうちょっと下がるんです。エンジン切っとりゃ
エンジン切った状態だもんね。使ったら 12.2 度かになるんでね。あ、多分もうね、今頼んで明日来るんですけど。こんな感じ。あ、荷台にすんな。な、これもう多分ダメなんで、ね。あ、何年経ったんけ。多分ね、3年とかと。本当にやばいね。ただそんなに。カット、僕が作った車なんだけど。デルタリンク。あ、見たい。ちょっと小さいかな。十分じゃないね。そんなミンクない。ね。ね。なんかなかったらなかったら寂しいだけで。これでっかいもん。あ、ピンが長いだ。そうそうそう。こんなでね、ここに折りたたみ電動自転車でも置いてさ、行きゃね。電話がありゃいいわ。フェイスレーンにはこぼれだけないんだ。